でしたが、素晴らしいピッチングが続きました。はい、そうですね、まあ、このチームが勝てたのが一番なので、嬉しいです。次のイニングもリポートもちろんされてました、止められてましたね。まあ、あの、もう変わるのはそうです、気づいたんですけど、まあ、強行策でよく思いますけど、やったね、よかった。強行策はご自身の打席にも気持ちが現れたと思います。そうですね、まあ、本当にこういう展開だったんで、なんとか打席の方でも中断三振を含め、特にご本人としてはどこが良かったんですか。まあ、今日も本当に、加藤さんがうまくリードしてくれましたし、そこでもう差し込んだことで、加藤捕手、カーブなのに、よく通りを差しましたね。そうですね、あとで褒めてあげたいなと思います。それにしても6月素晴らしいピッチング、交流戦も大活躍でした。続けていらっしゃるというところがこれ本当すごいんじゃないでしょうか。そうですね、まあ今日に関してはあのチーム連勝中でしたし、大野さんがからあの伝えてくれた、バトンデーの試合、自分も次の試合につなげたいなと思って本当に上がったので、チームと関係はあります。今シーズン初のサヨナラ勝ち、どんなご気分ですか。まあ、秀平さんにたくさん積み上げられたので、ありがとうございます。ご優勝です。はい、ありがとうございます。次も続きを待ってください。はい、ありがとうございました。やだりょうかさん、続きまして、怪我もあって支配下に復帰して初勝利ということになります。おー、どうしてです。ふーくーん、はい、待ってたよ。まずは攻撃にも、よく攻めましたね。ヒヤヒヤさせてすいませんでした。いや、先週の戦ったのも内閣、いろいろとご苦労されて、それが現れたんじゃないですか。そうですね、右バッターのインコースっていうのは一番自信を持って投げろと監督がおっしゃっていたので、それを試合で再現することができてよかったです。あそこをゼロで抑えたことが今年の中順なんじゃないですか。そうですね、ゼロで帰ってこれたのが一番良かったんですけど、最後のバッターのサードゴロ、周平様のおかげです。伊藤福スタッフもこれまでなかなか一軍に呼ばれなくて呼ばれて、そして結果を残したことでこれだけ大事な場面を任されての自身2勝目、いかがでしょう。よく戻ってこれたなと自分を褒めつつ、もっともっと信頼されるようなピッチャーになりたいので、これからも努力をします。頑張ります。よし、頑張れ。